ずんだもんなのだ。2025年3月16日日曜日、雨。宇宙飛行士の大西拓也さんらを乗せた宇宙船クルードラゴンは打ち上げに成功したのだ。日本時間16日に国際宇宙ステーション ISS へ到着し、約6ヶ月間の長期滞在を始める。滞在中初めて ISS 船長に就く大西さんは、9年ぶりの無重力の感覚をかみしめていますとコメントした。応援しているのだ。もう寝るのだ。